クール部代表の水野です。今回のテーマはこちらです。ショートでも簡単にできるアップアレンジを解説します。このアレンジ以前もご紹介したアレンジなんですけど、コメント欄で隙間の隠し方がわからないとか、もう少し髪の毛短い場合はどうするんですかなどのご質問をいただいたので、まあそういう点も解説しながら、もっと短い方でもこれぐらいのウィッグなんですけど、もう少し短いショートの方でもこれぐらいのクオリティができるように解説していきますので、よろしくお願いします。でまず軽くこのような感じでブラッシングします。そして耳後ろぐらいです。これ大体で大丈夫です。耳後ろぐらいから前と後ろに分けます。そしてこの後ろの髪ですね、後ろの髪を取りまして、この位置ですね、低めで逆リンパっていう技法を使ってアップにします。で逆リンパっていうのは、クルリンパの、クルリンパって上から毛束をゴムで結んで毛束を上から通すんですけど、逆リンパはこの下ですね、毛束を下から通す技法です。実際にしていきます。まずゴムで留めます。でこの時これもゴム二重にしてるんですけど、短いので取れやすいのでゴムは二重にするのがおすすめです。にして、普通のクルリンパはこう上から通すんですけど下から通します。で髪が短いので穴も最小限にします。穴も最小限にしてぐっと通します。こうですね。で毛束を真ん中で分けてぐっと引き上げます。これボブぐらいの、だいたい肩に当たらないぐらいのボブなんですけど、もしもう少し短いショートですと2つとか3つに分けて3個クルリンパ、逆リンパですね、していただいても大丈夫です。次に遅れ毛を適量残します。だいたい多いのが前髪横ですね、とこのもみ上げですね、これぐらい残すとちょうどバランスが良くなります。そしてこれをこの後ろとなじむように斜め後ろに軽くねじりながら、この位置ですね、この位置でくるりんぱします。もし髪が短い場合はゴムで留めるだけでも大丈夫です。もっと短い方はこれでピンとかでここを固定してください。この時にどうしても顔周りの髪とかがこのような感じでポロッと落ちてももう無視で大丈夫です。後からピンで補強します。これでクルリンパをします。短いので難しいと思うんですけど頑張ってみてください。こうですね。今はほぐす前でこのような感じです。で先ほど取れたところですね、これを今からピンやアレンジスティックで直す方法をお教えします。まずアレンジスティックで直す方法なんですけど、これをこの毛流れのところに留めたいので、このあたりですね、入れ込みたいところに刺します。そしてこれを引き抜くだけですね、輪っかに通して引き抜くだけです。でこのままですとどうしても緩いので、このねじってるところをピンでグッと留めます。これでもし短い髪が出てきてもこのような髪の処理で簡単にアップアレンジになります。でこのままですとどうしても硬いシルエットになりますので少しほぐしていきます。でこの時もこのゴムのとこですね、しっかり土台を押さえながらほぐすことが大事です。まずこの後頭部のところは少しボリュームが出ていいので一番引き上げます。で間隔を空けながらほぐすところとほぐさないところですね、こうすることでスタイリング図に頼らなくてもツヤが出ます。あとこの真ん中割れですね、どうしてもこのクルリンパした時の割れとかも内側の髪を引き出してほぐして、ほぐすことで隠れます。である程度の隙間はこことかですね、ここにヘアアクセで隠しますのである程度で大丈夫です。でこの襟足のところも少しほぐすと可愛くなります。ここ引き出しすぎると取れてしまいますので注意してください。で次にこのねじれですね、ねじれのところも少しルーズ感を出します。この耳のところは真下に下ろして今っぽさを出します。あ、いろんなジャンルにもよるんですけど、あまりほぐしすぎるとどうしてもバランスが悪くなったりとかパサついて見えますので、だいたいまあバランスがいいのはこれぐらいですね。ちょっとこう崩れてるというか、あんまりきっちりしすぎないぐらいで骨格補正、後頭部のバランスも良くなって顔も小顔になるぐらいはこれぐらいのほぐしのバランスになります。
続いて、遅れ毛を巻きます。遅れ毛は、緩巻きがいいので、巻きすぎないように注意してください。このコテは26ミリぐらいですね。あんまり太すぎるとショートは巻きづらいですし、細すぎてもきつくなりますので、26ミリ前後がおすすめです。で、太すぎる場合は、このような感じで2、3箇所に分けて巻きます。で、巻いた後にすぐほぐします。指で裂く感じでほぐします。こうですね。で、ほぐした後に最後にヘアバームやオイルで少しセミウェットなどにすると今っぽさもアップしていい感じになります。こんな感じですね。あんまりこう一つ一つの束でコロって巻くよりも少し指でほぐしてルーズなこれぐらいの質感にしてください。最後にヘアアクセをつけていきます。ここがどうしても隙間であったりとかゴムが見えてしまいますので、ここがおすすめなんですけど、このようなちょっと大きめですね。可愛い毛であったりとかしたら、このようなリボンですね。フォーマル系、大人っぽい感じですと、このようなパールのバレッタですね。このような感じのを、このクルリンパのゴムですね。これほぐしても隠れるんですけど、セルフでは結構難しいと思いますので、このあたりですね。センターにつけると、一気に華やかになります。完成しました。で、最後にバランスを整えます。全体の隙間であったりとか、アウトラインって言って、この外側のニュアンスですね。外側は、このように淡い毛束が出ると柔らかくなりますので、外側は柔らかく柔らかく、細い毛束を広げてください。もしセルフで難しい場合は、一旦写真などを撮ってもらって、で、こういったお手本と見比べます。そして、もう少しシルエットを大きくした方がいいかなとか、隙間を隠す位置が、ヘアアクセの位置がずれてるかなとか、そういった感じでいろいろ試行錯誤しながらするとセルフでもうまくいくと思います。今回以上になります。今回ショートのアップアレンジで少し難易度が高かったんですけど、最終的にこの形ですね。何をピンを使ってもスプレーを使ってもアレンジスティックを使っても時間かかっても大丈夫ですので、最終的にこの形を目指したら大丈夫ですので、まずは直し方ですね。先ほどこちらの取れた紙などの直し方などもいろいろこう覚えて、この形にまず時間かかってもすることをしてから、もっとクオリティを上げるとか、時間を早くするっていう、そういう流れにまずはなりますので、頑張ってみて、練習してみてください。このような感じで初心者の方でも簡単に可愛くできるヘアアレンジ動画をこれからも投稿していきますので、チャンネル登録していただければ嬉しいです。ありがとうございました。